彼にみんなが言ったんです。猫のために地下鉄を作る。頭おかしいの。でもこれは一人の男の本気の奇跡でした。彼は4ヶ月間自分との戦いを始めました。何度も設計をやり直し、木くずを浴びて骨組みを作ったんです。動くエスカレーターを作るために 3D プリンタで何十個もの部品を印刷して組み立てました。でも一番の壁は電車が来た瞬間に全てのドアが1ミリのズレもなく開くシステム。何十回も失敗を繰り返して、そしてついにセンサーが完璧に作動。彼は猫のための完璧な地下鉄を完成させたんです。乗るのはたった1匹の小さな家族。でもそのためにかけた時間と情熱は本物でした。こんな猫の下僕型にいる。